ラジオネーム三平。激しこオリンピック女子棒高跳び日本代表内田理央さん、 MBS ラジオあっぱれやってますにて自分の顔がでかいことを自虐的に語る。他の番組とかでダリオはスタイルいいし顔小さいって言われた時にどうしようってすごい思ってて、心では顔でかいよって思ってるんです。昔顔でかいって口に出した時周りが変な感じになっちゃったから、今は心の中ででかいよっていうようにしてます。いやダリオは顔でかくねって、ダートシこと西田敏行、シーヒデこと高橋秀樹、ヤータツこと梅宮達夫、民衆こと舞の海周平、こいつらの方が100倍でけえから、頭にシリコンぶち込んで顔でかくしてる変態もいるんだからあんま気にするなよ。てかキッズしか見てねえからどうでもいいわ。何言ってんの。内田理央はでも分かる、顔でかいよ。いや、でかい、うん、あ、そうなんですね、はい。ラジオネームブラザーフットオブスティール。女優の綾瀬はるかさんが朝の情報番組スッキリに出演をし、自身の悩み語っていました、うん、新幹線に乗る前にマネージャーからお金をもらって駅弁を選ぶんですけど、食いしん坊なので全部食べたいっていう欲が出てきちゃって、ずっとメニュー見てるだけで決められないんですよ。あれもいいなこれもいいなって駅弁の味想像して、それとすごい時間が経ってて電車の時間も忘れちゃうくらいなんで危険ですね。わかる、超わかる。俺もさ AV 借りるときいつも迷うのよ。店入ったときは童貞筆下ろし物でも借りるかななんて思ってるんだけど、パッケージをいろいろ見てるうちにファン感謝祭もいいな、テニバン地上物もいいな、でもやっぱりあれだな、時間を止めるシリーズかななんて2時間ぐらい迷ってっからな。おかげでクソ漏らしたことも何回もあるし。なんだっけ、綾瀬さんは駅弁物で迷ってんの。駅弁物もいろいろあるしね。まあ俺はあんま好きじゃないかな、なんて。駅弁ね、全然だからいい加減してくださいよ。大丈夫ね。サイン Z。 マクドナルドベーコンポテトパイ改め平本ホヘホハイを期間限定で販売。ベーコンポテトパイを頬張った時の美味しさや温かさを表現して平本ホヘホハイとした。ちなみに注文時はベーコンポテトパイでも注文できるとのこと。いやできるんかい。マクドナルドてめえらおふざけがすぎるぞ。しょうもないことばっかりやりやがって、誰が平本ホヘホハイなんて言って注文するんだバカ。うん、ちょっと待てよ、平本ホヘホハイ、おい北原理恵、お前バカにされてるぞ。もうマック行くなよ、笑われるぞ。え、なんで私がバカにされてるんですか。そんな数じゃない。え、私なんで私なんですかね。ちょっとわかりません。カズミはじめじゃないですか、さっき。カズミはじめな。いやいや、そんな歯抜けるみたいな。ヘイフォンファシハイでしょ。いや、ええ、はまあそうですけどね。え、ヘイフォンホキクハイを、うん、ヘイフォンホキホハイって言ってるんだ。一緒ですね、うん、一緒ですね。ヘイフォン、うん、ホキホハイを、そんなじゃないでしょ。そんなじゃないですよ。お前知ってるだろ。いやいや、まあ、若干滑舌悪いですけども、うん、でもそんなんじゃないですよ。はい、アイドルやりたいでしょ。ファルレオフェロフェロフェンって言ってますよ今。ロフィヒーフィーのエクサリビーできな い, できないよ。はい、え、はい、いやいやいや、はいじゃないです、はいじゃないです、はい。まあ、そこもね可愛らしさあるんですけど、ね、思い出したからあげとこう、これは、うん、おめでとうございます。ラジオネームどうしよっかな。チェコの大砲。2017年ノーベル文学賞を受賞したカズオ・イシグロ氏がこの発表を受け、思いもよらぬ身の丈以上の光栄という喜びのコメントしつつ、村上春樹氏よりも先に受賞が決まったことに対してある意味気まずいと述べていました。おい春樹スト、今年も白豚が受賞を逃す様子を酒にな、酒の魚にこじゃれたバーで酒ちびちび飲んでうすら笑ってたのか。人の努力もつゆ知らず汚い飲み方しやがってヘドが出るわ。真の春キストはな、公園でブルーシート広げてワンカップ片手に、おのものが持ち寄った段ボールと新聞で暖を取りながら、本人と一緒にノーベル賞の審査員の悪口言いながら飲むってもんよ。ですよね、春樹さん。春樹さんがこの公園に来てから何年が経った。
与えてくれた。まず文字の読み書きを教えてくれ。俺たちが住んでいる世界は地球という球状の星に住んでいることも教えてくれた。何より今まで寒さをしのぐだけのものだと思っていた新聞紙に世の中の情報を得ることができる媒体でもあるという価値を植え付けてくれた。春樹さん、俺たちはあんたに感謝しても感謝しきれねえ。ノーベル賞に反旗を翻すときは今じゃねえのか。立ち上がれ、ニューハルキストたちよ。ニューハルキスト。どこにいるんだよ。ホームレスのボスみたいになっちゃった。いやでも素敵な話でしたね、ちょっとね。1枚ぐらいかな、いけるか。ラジオに獅子肉食べますか。カズオ石黒とかいう自分の名前を漢字で書けない人がノーベル文学賞とかいう歌のうまいホームレスでも取れる賞を取ってやがったので一冊買って読んでやりました。カズオ石黒 Never Let Me Go 書き出し。 My name is Casey H. I'm 31 years old. 全部英語じゃねえかバカ野郎。白豚、お前がなんでノーベル賞取れないか分かったから教えてやるな。英語だ英語。審査員みんな英語しか読めないんだよノーベル賞は。だから歌のうまいホームレスでも賞が取れたのに、いつまでもだらだらしょうもねえ日本語でクソ文章書いてるお前は賞が取れないんだよ。お前ちゃんとノーベル賞に作文送るとき日本語の文章は前送っていいか確認したか。どうせ日本でチヤホヤされてる僕なら日本語で送ってしまっても構わないだろうとか思ってそのまま送ったんだろう。お前ら文学者はそういうところがいつも抜けてんだよな。 My name is ハルキ村上って書くとこからやり直す。作文はダメだ。いや、ダーリオは顔でかくねって。ダートシこと西田敏行、シーヒデこと高橋秀樹、ヤータツこと梅宮達夫、ミーシューこと舞の海周平、こいつらの方が100倍でけえから。頭にシリコンぶち込んで顔でかくしてる変態もいるんだからあんま気にするなよ。てかキッズしか見てねえからどうでもいいわ。何言ってんの。石田理央はでも分かる、顔でかいよ。いや、でかいわ。あ、そうなんですね。はい。ラジオネームブラザーフットオブスティール。女優の綾瀬はるかさんが朝の情報番組スッキリに出演をし、自身の悩み語っていました。新幹線に乗る前にマネージャーからお金をもらって駅弁を選ぶんですけど、食いしん坊なので全部食べたいっていう欲が出てきちゃって、ずっとメニュー見てるだけで決められないんですよ。あれもいいな、これもいいなって駅弁の味想像して、それとすごい時間が経ってて電車の時間も忘れちゃうくらいなんで危険ですね。わかる、超わかる。俺もさ、 AV 借りるときいつも迷うのよ。店入ったときは童貞筆下ろし物でも借りるかななんて思ってるんだけど、パッケージをいろいろ見てるうちにファン感謝祭もいいな、手に番地上物もいいな、でもやっぱりあれだな、時間を止めるシリーズかななんて2時間ぐらい迷ってっからな。おかげでクソ漏らしたことも何回もあるし。なんだっけ、綾瀬さんは駅弁物で迷ってんの。駅弁物もいろいろあるしね。まあ俺はあんま好きじゃないかな。駅弁ね、全然だからいい加減してくださいよ。大丈夫、サイン Z。 マクドナルド、ベーコンポテトパイ改め平本ホヘホハイを期間限定で販売。ベーコンポテトパイを頬張った時の美味しさや温かさを表現して平本ホヘホハイとした。ちなみに注文時はベーコンポテトパイでも注文できるとのこと。いや、できるんかい。マクドナルド、てめえらおふざけが過ぎるぞ。しょうもないことばっかりやりやがって、誰が平本ホヘホハイなんて言って注文するんだバカ。ちょっと待てよ、平本ホヘホハイ、おい北原理恵、お前バカにされてるぞ。もうマック行くなよ、笑われるぞ。なんで私がバカにされてるんですか。そんな感じじゃない。え、私なんで私なんですかね。ちょっと分かりませんか。カズミ始めじゃないですか、さっき。カズミ始めな。いやいや、そんな歯抜けるみたいな。平本ホヘホハイでしょ。いや、はい、まあそうですけどね。え、平本ホヘホハイを平本ホヘホハイって言ってるんだ。一緒ですね、うん、一緒ですね。ヘホンホケホハイを、そんなじゃないでしょ。そんなじゃないですよ。お前知ってるだろ。いやいや、まあ、若干滑舌悪いですけども、うん、でもそんなんじゃないですよ。はい、
アイドルやりたいでしょ。フェロレオフェロレオフェンって言ってますよ、今。できない、できないよ。はい。はい。いやいや、はい、いかない。はい、じゃないです。はい。まあ、そこもね、可愛らしさあるんですよ、ね。思い出したからあげとこう、これは、うん。おめでとうございます。ラジオネーム、どうしようかな。チェコの大砲。2017年ノーベル文学賞を受賞したカズオ・イシグロ氏がこの発表を受け、思いもよらぬ身の丈以上の光栄という喜びのコメントしつつ、村上春樹氏よりも先に受賞が決まったことに対して、ある意味気まずいと述べていました。おい、春樹スト、今年も白豚が受賞を逃す様子を酒にな、酒の魚にこじゃれたバーで酒ちびちび飲んでうそら笑ってたのか。人の出る努力もつゆ知らず汚い飲み方しやがってヘドが出るわ。真の春キストはな、公園でブルーシート広げてワンカップ片手に、おのおのが持ち寄った段ボールと新聞で段を取りながら、本人と一緒にノーベル賞の審査員の悪口言いながら飲むってもんよ。ですよね、春樹さん。春樹さんがこの公園に来てから何年が経った。春樹さんは俺たちに知識を与えてくれた。まず文字の読み書きを教えてくれ。俺たちが住んでいる世界は地球という球状の星に住んでいることも教えてくれた。何より今まで寒さをしのぐだけのものだと思っていた新聞紙に世の中の情報を得ることができる媒体でもあるという価値を植え付けてくれた春樹さん。俺たちはあんたに感謝しても感謝しきれねえ。ノーベル賞に反旗を翻すときは今じゃねえのか。立ち上がれ、ニューハルキストたちよ。ニューハルキスト。どこにいるんだよ。ホームレスのボスみたいになっちゃった。いやでも素敵な話でしたね、ちょっとね。いけるか。ラジオに獅子肉食べますか。カズオ・イシグロとかいう自分の名前を漢字で書けない人がノーベル文学賞、文学賞とかいう歌のうまいホームレスでも取れる賞を取ってやがったので一冊買って読んでやりました。カズオ・イシグロ、Never Let Me Go 書き出し。My name is Casey H. I'm 31 years old. 全部英語じゃねえか、バカ野郎。おい、白豚、お前がなんでノーベル賞取れないか分かったから教えてやるな。英語だ、英語。審査員みんな英語しか読めないんだよ、ノーベル賞は。だから歌のうまいホームレスでも賞が取れたのに、いつまでもだらだらしょうもねえ日本語でクソ文章書いてるお前は賞が取れないんだよ。お前ちゃんとノーベル賞に作文を送るとき、日本語の文章は前送って。